こんにちは、しんごです。今日紹介するのはこれ。ヨーラーから発売された焚き火台なんですけど、一見するとなんかクッカーみたいな感じですよね。中はこういう感じになってて、3つのパーツに分かれてますね。この3つのパーツを組み立てるんですけど、まずこれが一番下で、上にこうで、隙間にこういう感じ。組み立てはめちゃくちゃ簡単。結構深さがありますね。長めの薪でも入りそうかな。薪の投入は多分ここってことなんですけど、炭床が結構薄いので、芝生とかの上で使うときには多分焼けちゃうな。灰も多分この穴の大きさだと落ちてくると思うので、下に何か敷いて使わないとダメですね。いや、これ燃焼効率はすごいっす。炎の上がり方が半端じゃないもんな。縦長で煙突効果があるので、燃え方がすごいっすね。火力すごい。まだ薪本当に何本かしか入れてないのに、もう焚き火を楽しむのはいいかもね。重いスキレット乗せてもすごい安定感あって全く問題ないですね。火力はもう全く問題なしだね。少ない薪の量でこんだけ火力が出るんだったらもう文句のつけようがない。薪を入れる穴も結構大きくできてるから薪をくべやすいね。市販の薪、例えばキャンプ場で売ってるような薪は長さ的にもちょっと入れるのは難しいから
半分に切って、これぐらい半分に切ってちょっとナタで割って入れると薪をくべやすいと思います。やっぱ相当量の灰とか燃えかすが下に落ちてきますね。太めの薪をちょっと試してみます。普通に買った薪を半分にカットしたやつですね。太さは変わらないです。太かった薪がもうここまで燃えてるから、やっぱ燃焼効率高いね。4時間ぐらいずーっとぶっ続けで薪を燃やし続けたんですけど、熱による変形は全くないですね。いや、強い。このサイズとこの値段でこんだけ楽しめたら言うことないな。この焚き火台楽しい。筒状になってるからすごいこう炎を楽しめるというか、燃えかすも少ないし綺麗に木が燃える。焚き火をやっててすごい楽しい焚き火台ですね。この薪なんかはまだあんまり乾燥ができてないけど、やっぱもう炎の勢いでガンガン燃やしてくれるから、本当にすごいわこれ。